分発、長崎508号、東京行きです。駅番乗りは輝き号停車中です。前の方に続いてご乗車ください。前の方に続いてご乗車お願いします。駅番乗りはお待たせをいたしました。下町清掃点検終わりましてご乗車できます。12番乗りは富山行きの次号ドア開いております。どうぞ車内お入りください。12番乗り場、停車中の列車は9時51分発、鶴7